この動画は YouTube のポリシーに基づいて作成しました。ハンセン病は現在では特効薬があり、患者や元患者を隔離する必要はありません。これまでハンセン病に対する無知や偏見が言われなき差別を生んできました。ハンセン病の歴史を正しく理解することが偏見をなくす近道であると考えます。さて、日本でこういう旧来活動をやった組織はあったのかと。あります。はい。それは仏教ですね。平安時代の末期に、こういう話が広まったんですよ。光明皇后の伝説。はい。光明皇后っていうのは、前々回の、天平の疫病の時に出てきたんですけども、聖武天皇の皇后陛下ですね。藤原氏の出身の。うん。で、実際にその彼女がやったのは、疫病の流行ってた時に、奈良の都、平城京にですね、施薬院、薬を施すね、施薬院というのを作って、で、無料で、薬を配って、介護したっていう記録は残ってます。はい。これは事実。はい。で、さらにこの平安末期になってから新しい、まあ、これは伝説ですけれども、こういう話が変わったんですよ。全国の国分寺ってあるじゃん。国分寺と国分二寺ってなって、ね、二寺は天山の天寺ね。その全国の国分二寺の、まあ、総本山が奈良平城京にあって、法華滅罪の寺と言います。うん。で、それに皇后陛下はこもってですね、願を立ててですね、で、私は必ず、千人の病人をここでですね、自分の手で体を拭いてですね、で、清めることをやりますっていう、そういう誓いを立てるんですよ。はい。で、毎日毎日こう来ますよね、患者さんが。うん。で、その患者さんの、体の赤をですね、こう、清めるっていう作業を皇后陛下がやったと。そう。そして、いよいよ千人目。ね。千人目が入ってきたんですよ。そしたらですね、もう全身、ただれてですね、海が覆っていて、悪臭に満ちてた。で、彼女は、その、病人を招いて、で、体を洗っていたらですね、その患者さんがですね、こう言ったってんですよ。皇后陛下、私の海を口で吸ってくださいと。そしたら皇后がですね、わかりましたって言って、それをやったって言うんですよ。はい。その瞬間に、その病人はですね、光り輝く仏の姿に変わったって、こういう説話ですね。これは、同時代、奈良時代の資料にはないんですよ。平安末期の正倉院の文書に現れます。うん。これも凄まじい話ですよね。でも、なんか、共通点があって、このイエスやですね、フランチェスコの話と似てますよね。うん。その一番その、汚れた人たちを、実は神や仏が救うんだという、そういう思想がありますよね。ラザロが、あの世ではね、天国に登れたように、まさにこの、千人目の患者はですね、仏になったんですよね。そういうことでしょう。鎌倉時代。はい。これちょうどね、ヨーロッパで言うとね、このフランチェスコと同じようなことをやった人がいて、この方ですね、仁宗っていうお坊さんです。仁宗さん。はい。もともとね、侍の子に生まれたんですけれども、15歳かな。お母さんを亡くしちゃってですね、で、そのショックから彼は仏門に入ったと言うんですね。うん。で、奈良のですね、これ読み方はエイゾンって言うんですけども、エイゾンっていう、まあ、有名なお坊さんがいて、この人はですね、光明皇后が建てた、法華寺ですね、法華滅罪の寺、あれをですね、復興したお坊さんなんですよ。うん。それで、
その光明高校の精神を受け継いで、貧しい人や病人を助けることを訴えた人なんですね。で、それに弟子入りした任松がですね、じゃあ先生、僕、自分がやりますって言って、で、その奈良のですね、興福寺の門前ですね、八良坂ってとこがあって、で、ここにですね、その被人たちがたくさん集まって物乞いしてたんですよ。で、彼らのための、救護センターみたいなのを作ってね。これはね、再建された建物が今でも残っていて、北山十八軒堂っていうところです。北山十八軒堂。今建ってる建物は、江戸時代の建物らしいですけども、その後ですね、先生の永存さんが鎌倉幕府に呼ばれて、で、鎌倉に移ったんですよ。で、仁松も移ってですね、仁松はですね、今度鎌倉でですね、この極楽寺っていうところを開いて、で、ここでですね、やっぱりそのハンセン病患者の救済事業をやってますね。20年間で5万人を救ったと。で、食事を与えて、で、薬を与えてってことをやったんですよね。で、彼は自らですね、10箇条の誓いと立てまして、その第6箇条にこういう規定があります。孤独な人、貧しい人、乞食、障害者、捨てられた牛馬、牛馬に憐れみをかけること。で、この人ももう半ば伝説化しちゃってですね。で、こういうお話がありますね。病気が進行しても歩けなくなっちゃった患者さんがいて、ね。でも、お腹空くので、市場に行きたいけども歩けませんと。ね。そこでこの仁松がですね、その患者さんを背負って、一日おきに、おんぶしてね、市場まで通ったって言うんですよ。それをもう数年間やったと。で、そのいよいよその患者さんが亡くなるときに、本当にありがとうございました。このご恩を返しますので、もう一回生まれ変わってきますと。で、その時に、ほっぺたにあざのある姿で出てきますので、どうか存分に使ってくださいというふうな遺言をすると。で、それから数年経ってですね、若い弟子が仁松に入門して、それが本当に同じ場所にですね、あざがあったという、そういう話があるんですね。仁松が生まれた時代っていうのがちょうどこのフランチェスコの晩年なんですよ。だからちょっと人生がダブってるんで、もちろんお互い二人は知らなかったですよ。もちろんね。でもね、やってることが同じなんですよね。だからもうキリスト教とか仏教とかいう、もう宗派の違いもどうでもよくてですね、もう本当にその人間性の一番根源みたいなところに触れることをこの二人でやったということですね。そして、あとはこれか。これですね。三島由紀夫。三島由紀夫さんがですね、最後に市ヶ谷で自害されますけれども、その直前に書いたですね、彼の最後の戯曲ですね、お芝居ですね。に、来往のテラスってのがあります。こちら。で、これはですね、三島さんがですね、カンボジアのアンコールワットをご覧になってですね、で、その時に、あそこにですね、来往のテラスってのがあるんですよ。で、そこから、空想を膨らませて、書いた作品で、アンコールワットを作ったですね、ジャヤバルマン7世っていう王様がいます。カンボジアの英雄ですね。で、隣国のチャンパーという国の侵略を撃退して、で、破壊された都を再建したと。その真ん中にバイヨンっていうお寺を作った人ですね。で、アンコール建設を命令した若きジャヤヴァルマン7世が体に異変が起こって、で、ハンセン病になっていくと。で、都が、もう壮麗な都がこう出来上がっていくのと反比例して自分の体がどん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 崩れていくという、こういうお芝居ですよ、これは。で、ジャブラナ7世っていうのは、偶然ですけど、このね、ボードは4世とね、全く同時代なんですね、実はね。
で、これは完全にフィクションです。ただし、そのアンコールワットにですね、実際その雷王と言われている座像があってですね、で、これは本当はヒンドゥー教の神様の、マヤっていう神様ですね、日本で言ったらエンマ大王をかたどった座像があって、それがですね、苔むしていって、で、ちょっとそのハンセン病患者の、皮膚みたいに見えるんですね。だから、人々が、まあ、誤解して雷王というようになったということらしいです。はい。で、ただし、アンコールワットを作ったですね、ジャヤヴァルマン7世のご先祖様にですね、初めてアンコールに都を置いた王様がいてですね、ヤショーヴァルマン1世って方は実際にハンセン病を患って死んだという記録はあります。はい。そして、関ヶ原の大谷義次の話をしましょう。これよくね、NHK の大河ドラマに出てくるんですよ。うん。で、関ヶ原の戦いの時に、布でね、布でこう顔を覆ってる武将がいて、これが大谷義次、大谷刑部と思いますね。これはね、秀吉の側近ですよ。うん。で、子供の頃に石田三成と一緒に取り立てられて、秀吉のですね、小姓、ね、まあその、身の回りの世話をする少年ですね、となってですね、で、可愛がられて、で、やがてはですね、その秀吉の、まあ、参謀になった人ですね。うん。三成と幼馴染で、まあ、仲良くてですね。で、三成が、あの人は非常にこの、最地に走る人で、ただ、情がなかったと言われますね。対して、この大谷はものすごい情が厚くてですね、で、部下に、慕われていた武将ですよ。うん。なんですが、この病にかかりましたということで、これもよくドラマになりますけども、秀吉が大阪城で茶会開くと。茶会を開いた。うん。お茶会ね。で、お茶会って、ほら、お椀をね、お椀をこうやって、こうやって、回し飲みしますよね。ええ。だから、大谷が口をつけた茶碗に口をつけるのは嫌だって言って、その大谷の下座に座ってる武将たちがみんなですね、こう、口をつけずに、ふぅって音だけさせて、で、回して飲んでいった。ところが、三成がですね、これに口をつけて、ガバッと飲んでですね、で、おかわりって言ったっていう、こういう有名な話があるんですね。うん。で、その二人のまあ友情をですね、うまく描いた話ですけども、これはですね、この話ができたのはね、実は明治以降らしいです。うん。ただまあいい話ですよね、これはね、非常に。うん。そして、関ヶ原ですね。その突っ走る三成に対して、大谷がなんとか止め打つんだけども、まあ、結局、押し切られちゃって。で、彼はですね、あの時はもうほとんど歩けなかったのかな。うん。で、いつもこのマスクをして腰に乗っていて、うん。で、最後は、小早川秀明の裏切り。まあ、あそこにいたんですよ、あの現場に。で、その小早川軍と激戦の末、あっぱれ、討ち死にということですね。で、その時に、まあ、一緒に死んだ戦友に対して、和歌を読んでですね、ちぎりあらば、むつの内股にまでしばし、遅れ先立つことはありとも、ちぎりあらば、むつの内股にまでしばし、遅れ先立つことはありとも、うん。君とは縁があったからね、あの世の入り口でちょっと待っててくれと。遅かれ早かれ俺もあっちに行くから、まあ、そういうかっこいいですね、大谷刑部。うん。そして明治になりましたと。はい。で、さっき言ったようにその明治の頭にこのハンセンさんがですね、これは、感染症なんだっていうことを証明しました。うん。だからそのなんかね、悪魔の呪いでもないければ前世の業でもないっていうことが分かったんですよ。うん。で、ハンナ・リテルっていう、この人はですね、イギリスの女性宣教師です。イギリス国教会のですね、聖公会の女性宣教師で、熊本で布教するんですけれども、うん。で、その熊本にですね、日蓮宗のお寺のね、本明寺ってなったんですね。本明寺。あったっていうのはあるんですよ。うん。で、その、やっぱりその門前に、この、
人たちが集まって、まあ、物乞いしていたんですよ。でものすごい数がいたようですね。でその人たちを見て彼女はすごいショックを受けてですね、でなんとかそのキリスト教会の力で救いたいということで作ったんですよ、病院を。ハンセン病患者のための病院を作ったんですね。ただまだその薬がなかったんで、この時代もね。だからまあとにかくその、清潔なベッドと食事を与えて、まあ対症療法だけども、あのなんとか医療品もですね与えますということをやって、で生活費も全部あのもうタダでいいという、だからお金かかりますよね当然ね。で彼女はどうしたかというと、日本中をですね講演して回ったんですよ。ものすごい彼女はあのアグレッシブな人で、でやがて日本政府要人や政財界要人がですね賛同して、例えば渋沢栄一とかですね大隈重信なんかが寄付金をドーンと出すと、でさらにはですね、皇室も動くんですよ。この方天明皇后って知ってますか？この方は昭和天皇のお母様です。はい、ということは大正天皇の皇后陛下ですね。で皇室の皇室財産の一部をですね、まあ、寄付してですねこの運動に、で雷予防協会というのを作ったのは天明皇后です。まさにこの方はですねもう現代における光明皇后みたいですよね。このね皇室とハンセン病っていうのをつながってるってこれ面白いですね。でこれを受けて日本政府もですねやっと動いてですね、であのそれまで全くその民間のですねこういう仏教団体やキリスト教団体に、丸投げしていた医療活動をこれをですね、まあ、国がやりますということで、で全国に何か所かにですね、国立の療養所を作るんですよ。でそういうそのハンセン病患者がですねなんかもうホームレス化してあちこちにいるとはよろしくないと、これから日本がですねいわゆる一等国として恥ずかしいということで、ハンセン病患者の国立療養所へのですね強制収容というのを始めるんですよ、明治政府がですね。ただもう何百人にもわたってですね民間でやってた事業でしょ、だからそれをあの一気に国がやるってなった時にやっぱりねかなり無理をしたんですよね、かなり手荒なことやったんですね。さっきのそのリデルさんが関わっていたあの本名寺の患者の集落にもう警察が踏み込んでいってなんかもう一斉逮捕みたいなことやるんですね。それからもう一個の問題はですね、感染症と分かった以上は消毒するって言うんですよ、消毒をね。でその患者が出た家はもうその保健所が乗り込んできてもうなんかもう家が真っ白なくらい消毒しちゃうんですよね。そうするとそっからまたですね、あこれってうつるんだ、これってうつるんだっていう認識が逆に広まっちゃって、つまり今まではなんか前世の報いだからこうなったんだっていうことは別にうつらないと思ってたのが、あ、うつるんだってなって、逆にそのことによって患者やご家族への差別が強まったっていうことがあるんですよ。この政策はずっと続きまして、その隔離政策っていうのはでもう1940年代、だから大戦中ですけれども、43年ですねにハンセン病の特効薬もできたんですよ。だから43年以降はこの病気は治る病気になったんですね。にもかかわらず日本政府はですねこの隔離政策をやめなかったんですね。これは完全な政治判断のミスですね。でこの隔離政策っていうのは雷予防法の廃止まで、これがなんと1996年、はい。でも現在はその薬のおかげでですね新しい患者はほとんど出てません。で、今その療養所にいる方たちっていうのは全員元患者なんですよ。ただしやっぱり見た目がね、いろんな顔とか手足に障害が残ってるってだけなんですね。映らないんですよ全然。それでもう皆さんね高齢化しちゃってるんですけども、その元患者さんたちがこのね国による強制隔離はこれは違法だということで訴えたんですよ。
鹿児島と熊本でですね、国家賠償訴訟ってのがあって、で熊本高裁がこの国のですね、隔離政策、来予防法をですね、憲法に違反するということを認めた。うん。で、その時に小泉純一郎首相だったんだけども、国は控訴しませんと。で、この判決を受け入れて、過ちをですね、認めましたね。うん。国による施設への入所政策が多くの患者の人権に対する大きな制限となったことを認める。うん、そして一般社会において厳しい偏見や差別があった事実を深刻に受け止め、患者、元患者が知られてきた苦痛と苦難に対して深く反省し、率直にお詫びを申し上げますという、これは小泉首相のメッセージです。はい。その後ですね、ご家族ですよ、うん、だからお父さんが発病していて、で、隔離されちゃって、で、その家族も映ってるんじゃないかという、その社会の目で、凄まじい差別を受けた、ご家族が、っていう例がいっぱいあってですね、お母さん仕事をクビになるとかですね、で、娘さんは結婚できないとかですね、いっぱいあったんですよ、これが。で、このご家族がですね、今度国を訴えたんですね。で、その判決が、2019年に出ました。うん。で、これもですね、訴えを認めて、で、国はですね、政策の誤りを認めろと。で、補助金出せということですね。で、これを受けて、国はですね、判決を受け入れました。はい。そして、安倍晋三首相がですね、家族を呼んでですね、こう言ってます。ハンセン病に対する厳しい差別と偏見は皆様にも向けられました。大変な苦痛と苦難を強いたことをお詫びしますということですね。はい。全国に何箇所か療養所があるんですよ。うん。もう使用者はもう80歳を超えてる方がほとんどなんですけれども、ちょっと今ね、この例のコロナの影響でちょっと行けないんですけれども、ね、もしこれが収まったらですね、皆さんぜひお近くのですね、この療養所にですね、足を運んでみてくださいな。で、必ずそこに資料館がありますから、うん、まあ、東京だったらね、東村山にあるんですね。で、実はね、もののけ姫のですね、宮崎駿さんのお住まいがですね、その東村山の療養所の近くなんですよ。うん、なんか歩いて行けるとこだしね。で、たまたまお散歩の途中に立ち寄って、で、その子でこの歴史を知って、で、宮崎先生はショックを受けて、で、これは自分の作品に盛り込むべきだって考えて、で、そのもののけ姫の中にあえて包帯ぐるぐる巻きの方たちを入れたというか、そういうことなんですね。はい。まあ、今日はちょっとね、重いテーマになりましたけれども、でも、そこになんか救いがあるっていうかね、うん、キリスト教であれ、仏教であれですね、あるいは日本のご皇室であれですね、やっぱり一番弱い人たちを救うっていうこと、これがまあ、その人間性っていうかな、ヒューマニズムの一番根源に触れる部分だと思います。はい。皆さんも正しく知ってですね、偏見をなくしていきましょう。はい、本日はハンセン病の歴史についてご紹介しました。ありがとうございました。